さあ皆様お待たせいたしました。今日はここ市民球場にて注目のエキシビションマッチが組まれております。それでは早速参りましょう。まず三塁側、北海道日本ハムファイターズ、先発投手は斉藤。コンディションに関しては問題ないようです。そして対する一塁側、東北楽天ゴールデンイーグルス、先発投手はコラです。イーグルス追加点のピンチを迎えております。ここでバッターボックスは平沼。第2球投げた、打ちました、取りました。これで3アウト。5回の表が終わりまして5対0、ファイターズこの回2点を入れリードを広げています。バッターは2番石井。さあ初球、外角低め見送ってストライク。第2球投げた、打って引っ張ってファウル。テンポよく行くか、スライダー見送ってボール。ここは慎重に行くか、打った、切れていきます、ファウル。第5球はあっと危ない、投球6つ目、内角低め見逃し三振。そしてバッターは高浜。第1球を球威のある球を投げてきます。投げました、空振り、ボール外れた、外れましたがいいコース、フォーク見送ってボール。さあここはどういうコースと球してくるか、キャッチャー落下点に入りました、ファールグラウンドキャッチしています。さあここでバッターは先ほどツーベースを放っている太田。初球を打った、右中間へのヒット、太田ヒットだ、ヒットになった、これで2アウトランナー1塁。さあここでバッターボックスは今日2本のヒットを放っている森山。ランナーを進められるか、引っ張ってライトへ持ってった、ライト前クリーンヒット、外野からいい球返ってくる、太田三塁ですと、森山ナイスバッティングです。これで2アウトランナーは1塁3塁。第2球を投げました、インロー決まってストライク、バットを出しません、ボール。さあ勝負してくるのか、打ちました、村林、ボール、村林二塁キャンパス踏んでアウト、スリーアウトチェンジ。6回の表が終わって5対0、鶴田ことなきを得ました、2者残塁。試合は終盤7回に入ります。さあそしてバッターはここまで2安打の大島。第2球を投げました、外角低め空振り、投球3つ目、投げた、打った、ファウルボール、ワンボールツーストライク、インコース引っ張った、ファウル。第5球を投げた、外れた、ボール、カウント2-2、ストレートはボール、慎重に攻めてきます、直球空振り三振、狙い通りビシッと決まりました。そしてバッターボックスは姫野、外低め決まってストライク、カウント1ストライク。第3球はスライダーはボール、カウント2エンド1、低めボール抜けました、投げました、直球ストライク。次がラストボール、打ちました、内田取ってアウト。そして迎えるバッターは大塁。さあ1球目、直球はストライク、まずは入れてきました、打った、ファールボール、ボールカウントはノーボールツーストライク、見送ってボール、これは完全にボールです。さあ仕留められるか、最後はスイングアウトの三振に仕留めました。7回の表が終わって5対0。イーグルス残念ながら痛い敗戦となってしまいました。完膚なきまでに叩きのめされた。斉藤、敗戦投手コラです。さあそしてこれからヒーローインタビューが始まります。今日の主役は何といってもこの人。